ちょっと男たらしなんだからもう。うん、しょうがないじゃない、好きなんだから。まあ、だ、本当に性欲に忠実ね、本当に。何言ってんの、もうそれしかないわよ、残ってんの。トゥンさんつってロちゃん釣りが、めっちゃ最適機会だったかな、さっきの試合は。でもいい提案してくださいましたね。でも記憶違いってなるといや難しいね。ナイスファイト。何何のだって。すいません。ナイスボタン。ナイスボタン。あと 30% です。綺麗になってます。あと 30% ですね。綺麗に綺麗になってます。まだじゃあ。いやでもまだ 30% は汚いってことですよ。すいません、足元がちょっと。足が臭いってことですか？あ、すみません。いろいろあるんですよ、40もなると。ジングちゃん、足洗わないと。もう足洗いましょうよ、ここから。いや、そうですね。この世界から足洗わないと。うわぁ。ちょっと、黒川さん。黒川さん、最低、ちょっと。黒川さん、ひど。最低、じゃあ、ごめんなさい、手を汚すのは俺だけで十分なんだ。17。貨物、貨物。3、1、3、天さん、クロムさん、茶色黒、茶黒、茶黒、茶黒をやらずにいきます。ボタン押しちゃう。チャクラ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 。さっきもさ、僕めちゃくちゃいいボタン押したのに最後釣られたから、やっぱボタン押す意味ってないんだよな。個人の利が、村利はあるけど個人利がない。およ、はい、コミサボのちょい前にアーカイブで見ました。そっからわかんない。アーカイブで見たんですか？アーカイブ、アーカイブ、アーカイブってどこだっけ？アーカイブ上の方です。アーカイブだったら本のところね。先出た後。オッケーオッケー。あれ？右から。アーカイブで作業してたの誰ですか？エレジー。あれエレジーさんか。でその後ツンさんとか来るタイミングで下に抜けたアーカイブ。僕アーカイブめちゃめちゃ。え、それ直近ですか？直近じゃない、だいぶ前です。コミサボの前ぐらい。僕多分最後に見ました。あのコックピットに入ってくの見ました、エロちゃんさん。ああ、コックピットも。あ、じゃあコミサボなし行ったのかな、じゃあ。じゃあ自分怪しい位置なので、一応最初に言うとゾニキさんとキッチンとセキュリティの間ですれ違って、で最終位置キッチンです。まあ一応俺も最初の先端さんと一緒に貨物室に湧いて、僕貨物室ラウンジ、あトゥさんもいたんだ。貨物室ラウンジアーカイブで終わり。あ、ちなみにキッチンに入ってったのっていつですか、アイロちゃんさんが？何秒前ぐらい？20秒。から30秒ぐらい。先端ってそっち方面から来てるよね。僕は貨物タスクラウンジアーカイブシャワーメインエンジン宿舎昇降機ミーティングボタン。あ、こういう理由とか。で最後今の山猫さんと、エンジンですれ違い。だから先端はね、じゃあそのルート誰かメインとかですれ違ってない先端と。僕最後シャワー。あそっか。LG さんですね、最後アーカイブで会ってメインでは会ってないです。はい、で最後が最後。結局さ、なんか終盤右にいたのは誰な、お互い勝負できる。はい、黒川クロムが。クロムと僕。ジグジエレクトリカルなんですけど、その前に夏目先生がエレクトリカルから行きませんでした？あ、はい。そうです。夏目先生、無理くないですかね、夏目先生。無理なところは出して。自分の話からゾニキさんがアイシートだけ覚えておいてください。もう時間ないんで。トゥンさん無理、トゥンさん無理です。あの、シャワー借りた後右に、僕の右側にいるので無理、トゥンさん無理。トゥンさん、クロムさん。なるほど、無理かな。夏目まで無理ね。神宮さんも無理っていう話。あ、L ですね。はい。あの左下前提の話です、一応。はい。20秒。まあ、はい。だいぶ。いや、上のタスク出てくんねえかな。あ、出てくれねえ。目は必ず行きましょう。タスクなんぞ後でいい。
緑。スクの優先順位はかなり低い。ゾンキさんって今どっから？だよね。あ、黒さん見えないか。あ、ちょうどよかった。あ、素晴らしい。ナイス、夏目先生。いいか、マジか。ほぼ間違いなくゾニキさんだと思っていて、見つけたのがエンジンルームの階段とメインの間の階段のところで死んでいて、右から来るゾニキさんを、見てから、僕一旦上に行こうと思ったんですけど、ゾニキさんが夏目先生のさっきの発言でゾニキさんが怪しいっていう発言があったからこそ、ゾニキさんの通ったルートとかにあったらいいなと思って一旦戻って、のゾニキさんの来た方に行ったらセンターさんが死んでたんで、ほぼ間違いなくゾニキさんだと思います。あ、でも俺もゾニキさんが怪しいと言ったのは、ゾニキさんのルートを知らないけどキッチンとセキュリティの間ですれ違っただけなので、一応ゾニキさんのルートを言った方がいいんじゃないですか。はい、言います。初手エンジン、エンジン脇で夏目先生がメインの小部屋でタスクしてるのを見て、エンジン右上の小部屋でタスクしました。で、神宮寺さんがシャワーから、メインに入ってくるような、ね、動きをしています。完璧に疑ってる人ポン。エレクトリカルでタスクをした後、キッチンでタスク、そして、カメラを見ようとセキュリティに行こうとした時、夏目先生とすれ違ったという位置です。神宮寺さん見て、あ、死んでんのか。あ、本当は死んでんだ。聞いた。あ、でも俺はシャワー室らへんでゾニキさんとセンターさん見ました。シャワー室に抜けていく2人を見た。じゃあもう、じゃあ今回のキルから、今回のキルの位置を洗ってほしいですけど、クロムさんの位置は私目線も合ってます。死体もそこら辺にあったんだろうなって思いますが、最終メインってことかな。私は昇降機じゃない、宿舎前通路最終。あ、違います。クロム君の話で、そうですね、メインホールとエンジンのと間の階段ですね。あー、オッケー、あっちね。あ、じゃあまあ僕一応容疑者1だけは無理かなと思って、エレクトリカルに貨物の方から入っているところ、エレクトリカル最終ですね。あんこの位置かなと思うけど、ゾニキさんにと投票してほしいですね。いや、最終位置洗えてないので、絶対私するんであれば可能な位置洗った上でローラーしてください。多分アメネコさんの位置とかカキさんも可能だと思うので、あの話聞く限り、だからそこをしっかり洗ってから釣ってほしかったと思ってます。はい、はい、あーでーるんもうデジャブだったんですけど。デジャブ。弁当からゾニキさん出てきたんですけど、コックピットの。好きで。はい、お疲れ様です。はい、まあ、ね、はい、一応言っとくと、ゾニキさんが、もしゾニキさんが殺してないゾニキさんの前だったらゾニキさんは確実に通っていて、それだ、僕が戻ってからだと、まあほぼ間違いなく死体を切ってる瞬間とかが見えてるとは思うんですよね、時間帯的に。クロムさん目線だよ。俺はないですか。あの俺、金庫室でずっとタスクしてた後、はい、エンジン降りてコックピットに行くときにクロムさんとすれ違ってなんで、一応なんか右手と扱える。エレジーさんは絶対ないですね。エレジーさんがやってたらゾニキさんが確実に 100% 通報できる、うん、ああ、なるほど、そういうことなんだ。なるほどです、はい、なんかこれはその人の心情の問題なんですけど、ゾニキさんが疑われて、そのカキさんとかって、さっき言ったようにセンタンとあれすれ違ったって言われ、一緒にいるのを見たって言われてて、それに対しては反撃してないじゃないですか。一緒にいなかったっていう主張してないですよね。うん、そうですね。はい、ってことは一緒にいたって認めたということだと同義だと思っており、その場合って、うん、終盤だいぶギリギリまで一緒にいるじゃないですか。そうするとゾニキさんから容疑者って かなり前向きに前衛的にもっと出てこないといけないかなと思ってるんですよ。あ、僕目線この人しかない。あ、そうそう、とこの人とこの人がめっちゃいいっていうのが出てないことから、僕はゾニキさんがインポスターなんじゃないかとやっぱ思っちゃってる。でも黒川まで釣りたくて、あ、いいっすよ全然。あ、ごめんなさい、コックピットの犯行はゾニキさんにはもう確認は取れないですけど、ゾニキさんが言ってるルートだったら無理で、でゾニキさんその犯行っていうのはどのキル、誰のキルですか。あ、エロちゃんさん。エロちゃんか。はい。あ、ボタンだから、そっか、あれか。で、確認が取れる前に、死んでる
部分があり、ゾニキさんが話せるタイミングを黒川が潰していたって認識しているから待つっていいかなと思う。負けたら黒クエスト、他スキップに入れるけど、クロムさんに入れる人はクロムさんにしましょう。じゃあ、まあ、個人にして、いいと思います。で、これスキップになったら、よほどのことない限りボタンは押さない方向がいい。ああ、わかりました。ボタン消費結構、じゃあ、きついんで。まあ、黒川、潰したら、黒川を止めて、ルーメイト決め打ち。めっちゃなってさ、おはよう、お疲れ様でーす、レディース、めっちゃお疲れ様でーすって言ってるのにさ、無視してテーレンとか言われるからさなんだこいつらと思ってさ、ごめんね、いやいや僕がミュートして僕が、あれあれあれ、センタンさんごめんね、ごめんね、なんかやべえとこに迷い込んじゃったか、これごめんね、やばい、ガチガチの人がいる、あらあら、困ったわね、あらやだ、あんたまた今日も男をたぶらかしてんじゃないの、もう困ったわね、あんたちょっと男たらしなんだからもう、うん、しょうがないじゃない、好きなんだから、あんた本当に性欲に休日ね、本当に何言ってんの、もうそれしかないわよ、残ってんの元気が一番よ、グイジさん久しぶりだ、いやーありがてえでございます、本当に今日ふと、あの火曜日アーマース部定休日なんですけど、うん、なんかふと、あ、行ってもいいですかセンターさんみたいな流れを組みました、うん、ふと飛びつきました、いつでもやりましょう、もうなんかついついフラフラ寄っていきます、待ってたわよ本当に、いつでもやるかもよ私たちも、ありがとう、もう素敵あんたたち、いつもね思い出してたわよこの村のこと、あたしなんたって、あたし私お店出すまでずっとこの村にいたんだから独立なされたんですね、そうなのよ、でも私の心はいつも先端恐怖症よ、分かってるでしょあんたたち、どういうことよそれ説明しなさいよ、どういうことよちょ、ごめんなさい言葉を間違えたわ私怖くないわ、大好きなのよいや面白いわね、いや刺激的ですわこの街は、なんか普段と違ってなんかこう情報のなんかシンプルな詰め方が好きですね。あ、死んだ。Oh my god。どこよ。今死んだ。どこなのよ。どこなのよ。心電図で。ああ、心電図見てたのね。緑が。緑。カキさん死にがち。死にがち。なんで私今アドミ見ようとしちゃったのよ。小梅さんもなってるじゃないの小梅さんもなってるじゃないのよどこだ、どこで死んでるんだろう、金庫、はいはいはい、柿さんがどこで死んでましたか、昇降機左ですね、なるほど、リアクター右直し、昇降機で右直しに行ったのが LG で、その後左に戻った時には死体はなかったです、うんうんうん、直した時にはなかった、リアクター鳴ってる最中ミーティングにいて、で、ミーティングのタスクをやり、はしごを下りた時に柿さんは見てます、柿さんと一緒にミーティングルーム行った夏目先生見てます、で、夏目先生だけ、うん、LG さんって左直しました、はい、いや、右直しました、左にいるのを確認して右に昇降機で行って右を直してます、右は誰も来てません、LG さんの時系列は夏目より多分早いと思うので LG さんはいいのですが、トゥンさんってさ、柿さんと一緒にいなかった、宿舎前のとこ、いや、いないです、いないです、僕めっちゃ自分より早く抜けた、柿さん、そうっすね、そうそうっす、あ、じゃあほぼ対立でいっかな、夏目先生視点、はい、僕ですか、LG さん無理ってこと、ほぼ
アメネコさんが無理というよりはトゥンさんの証言がちょっと違ってて、自分が、2人を置いて先に出たんですけど、トゥンさんの証言って夏目とカキを置いてトゥンさん自身が先に出た証言なので、ここは2人とも証言食い違ってます。あ、確かに、はい、これはできましたっけ。え、でも主体って、僕はボタンあるよ、はい、主体ってどこ。あ、ボタンあります。あ、消防機左です。あ、左か。だから最低でもリアクターのあった後に死んでるっていう話ですね。でその後は夏目先生に向いたって話が回って一応、はい、ロマでいいんじゃね。ロマ釣りましょう、はい、うん、夏目先生、夏目先生はだってゾニキさん釣ってるからね。うん、ナイスでしょ。ナイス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 。部屋変えますか。変えましょうか。なんか偏ってる。ちゃんと夏目先生が2回インポスターって言うから。ミドちゃんをまた今度は逃げられ、逃がさないぞ。デジャブだったらしいです。いやでも夏目先生のあれ助かったわマジで。ゾニキさんの弁当から出るのって普通の人よりちょっとパワーありますもんね。今のどうしたら最後できたの。最後何が、あ、逃れ筋ですか。そうそう。え、夏目先生してエレジーさんなかったんでしたっけ最後。なんかヌーン乗って右行くみたいな。あ、いや、あるけど、トゥンさんの証言が確実に自分と逆だったから、もう対立一だよねって。だからトゥンさんが、夏目が先に行って自分がトゥンさん自身が、カキさんの二人でいました、その後にエレジーさん殺した可能性がありますってなったら、自分視点トゥンさんとエレジーさんの評価になるから、まあじゃあ逆にこの二人を乗らせてればいいよねっていう。ああ、なるほど。そうそう、どっちでもよかった説はあります。自分が大将に入れるか生産に入れるか。自分が右側に行ってるのを僕が見てるから、うん、だいぶエレジーさんは白くは見える。うん、なんかトゥンさんが黒いというか、LG さんが積み上げた黒い要素がちょっと僕です、うん、その代わりタスクが全然進んでなかった。いや、シンプルで素敵ですね、夏目先生。夏目くん素敵。夏目先生のトニキさん怪しいなかったら見つけられなかったから。そう、あれがめっちゃね、ああ、そうそうそう、あれでね、めっちゃ離れてたもんね、黒子さんが逆方向に、やべっつって逆方向行ったら僕がいたみたいな感じだったから。そうそう、トニキさんが怪しいって言われなかったら絶対右に行ってなかったから、うん、